はい、皆さんこんにちは。動画編集が趣味な人です。今回はフリーソフトのブリューを使って、こんな感じの字幕を、比較的簡単に作れるっていう動画になります。はい、で、このブリューっていうソフトなんですけど、この動画編集界隈では割とかなり前から有名なソフトで、正直今更取り上げるのは時代遅れ感あるんですけど、私まだブリューに関しては全然動画出してなかったんで、一回出しとこうかなっていうことでこの動画を撮ってる感じです。で、このブリューっていうのは、ベガスとは全然別のソフトなんですけど、字幕を作るっていう上では結構便利なソフトなので、ベガスの自動字幕機能と、合わせて、うまく活用されるといいかなと思います。はい、ではまずブリューのホームページをちょっと見に行くんですけど、このブリューで検索してもらえれば多分一番上に出てくると思います。これ、この無料ダウンロードってところを押せば、普通に無料でダウンロードできるので、誰でも簡単に使用することができます。ただし会員登録みたいな、お金はかからないんですけど、簡単な会員登録みたいのが必要なので、そこだけ注意をお願いします。で、ブリューの売りっていうか、どういうソフトなのかっていうと、基本的なプロセスとしては、まずここに動画を読み込んで、するとそのブリューっていうソフトが、動画の音声を自動で認識して、自動で文字に書き起こしてくれるっていうようなソフトになります。で、ホームページ見ててもあれなんで、早速ちょっと使っていこうと思います。はい、で、実際ダウンロードして、開くとこんな感じの画面になります。ここにはサンプルの動画が入っていて、こんな感じに文字が起こせますよみたいな、そんな感じの表示が初期設定ではなってます。はい、で、ここに、自分の好きな動画を読み込ませて、そこから文字に起こしてもらうわけなんですけど、動画の読み込み方としては、左上から、新しい動画で始めるってところから、お好きな動画を選んで、開くでもいいんですけど、そういうのがめんどくさい場合はエクスプローラーからこんな感じに持ってこれば、読み込むことができます。はい、じゃあ言語を日本語として、その後はこの確認を押せば、解析が始まります。はい、それ以外にもここに、お手元の原稿を字幕で活用できますっていう表示があって、ちょっとまだ試してないんですけど、ここにその例えば自分で作ったテキストファイルの、字幕の台本みたいなものとかがあれば、それをここに添付すれば、それを参考により精度高く音声認識をしてくれるっていうようなものだと思います。ちょっとまだ試したことないんで、後でまた試してみようと思います。で、今回は確認を押して解析を始めてもらいます。はい、今回使用する動画は、前回出した SSD の動画を、冒頭1分だけにカットした動画になります。1分なんで、処理は結構早めだと思いますけど、はい、およそ30秒ほどですかね。で、解析が完了しました。はい、するとこんな感じで、字幕を書き起こしてくれるんですけど、最初の状態だと、正直、そのままは使えないですね。で、試しに再生してみます。再生するときは、普通にここを押してもいいんですけど、ここの、最大化ってところを押すと、こうやって大きい画面で見れるので、どんな感じに字幕が出るのかが分かりやすいかなと思います。やっぱりデフォルトの状態だと、誤字脱字的なものが多いので、修正は必要なんですけど、でも、なんとなく雰囲気は分かるというか、全然当てにならない精度の音声認識ってわけではなさそうですね。はい、パッと見ると、特に、BGM のところで、この辺とか最初のオープニング部分ですね、この辺の BGM を音として拾ってしまっていたり、あとはやっぱ専門用語とかには弱いですね。今回だと M.2SSD とか、そういうのが何個か出てくるんですけど、そういうところで、何言ってるのかちゃんと認識してくれなくて、変な感じになってしまうっていうようなところが多そうです。はい、なので、これを、ある程度使える状況にするには、自分で手直しする必要があります。字幕の編集は、結構単純作業なんで大変なんですけど、操作としてはそんな難しくないです。1点注意点としては、文字を修正する際は、下のこの段を修正します。例えば最初は、ここにちゃんと間が入ってるんですけど、この間の部分を消してしまうと、動画の方の間もカットされてしまいます。なので、この上の段の間とか文字とかを不用意に消してしまうと、一生懸命編集した動画も、若干変わってしまうので、そこは注意が必要です。逆に全く編集してなくて、このブリューの中で字幕起こしプラスカット編集もしたいっていうような場合は、この上の間をカットするっていうのもありかなと思います。で、分割したいとき、例えばここだったら、ここ動画編集が趣味の人です、で、次に、動画編集が趣味の人ですってなってるんですけど、この絵は次の字幕の、今回はの絵なので、ここはやっぱ次に表示させたいわけです。そういう時は、この上のこのいろいろブロックが重なっているところの絵の前にカーソルを持ってきて、エンターキーを押すと、こんな感じに分割することができます。で、分割したら、この絵とこの下の、今回は久しぶりに、パソコン関連の動画になりますっていう字幕をくっつけたいんですけど、これとこれをくっつける時は、やり方は何種類かあって、これとこれをくっつけたい時は、この3番のブロックを
選択した状態でコントロールプラス E を押すと、こうやってすぐ下のものと連結することができます。はい、まあ、その他にもショートカットはいっぱいあって、まあ、この設定の、まあ、このヘルプってところからショートカットキーっていうのを押すと、いろんなショートカットキーを一覧で見ることができるので、まあ、これをある程度覚えてしまえば、まあ、マウスを使わずにキーボードだけでパカパカ編集ができると思います。まあ、私普段はマウスの方にショートカットキー割り振って、まあ、マウスだけで編集するっていう方が多いんですけど、今回の場合はその誤字とかをキーボードで、まあ、編集したりっていう作業が発生するので、今回の場合はもうむしろマウスを使わずにキーボードだけで編集していった方が効率としてはいいかなと思います。で、まあ、ショートカットは何個かあるんですけど、まあ、基本的には矢印で上下に移動、まあ、コントロールをしながらでちょっと素早く動けるんですけど、まあ、これで上下、横方向には横矢印で移動で、文字を分割したいときはエンターで、間違えちゃって1個戻りたい場合はいつも通りコントロール Z、 先ほどのように1個下の字幕と合体したいっていうような場合はコントロールプラス E を押すことですぐ下の字幕と合体させることができます。まあ、基本的な操作はこんな感じです。今回はまあ1分程度の動画なので、まあ、パパッと編集していこうと思います。今途中まで、まあ、字幕を編集してますけど、なんか英語、まあ、SSD とかそういうアルファベット系のものは字幕に起こされてないですね。もしかしたら最初の言語設定の時に、まあ、日本語しか選択しないので、まあ、こういうアルファベット表記のものは翻訳されてないかもしれないですね。はい、でこの1分の動画の字幕を一通り修正することができました。で、まあ、そしたらまあ書き出し作業に入るんですけど、はい、まあ、後からまた編集する場合に備えて、まあ、このプロジェクト自体も保存しておこうと思います。はい、まあ、保存はベガスと同じく、まあ、コントロール S で保存できるので、まあ、お好きな場所に保存しておいてください。で、一応出来上がった動画を見てみると、はい、皆さんこんにちは、動画編集が趣味の人です。今回は久しぶりに PC 関連の動画になります。今回はパソコンのアップグレードってことで、ストレージに M.2 SSD を追加するんですけど、ベガスの編集速度、はい、まあ、こんな感じですね。はい、まあ、ここまで修正すれば、まあ、普通に字幕として使用できるレベルかなと思います。まあ、今回は動画時間1分ほどに編集したんですけど、まあ、この文字の修正時間としては、まあ、おそらく5分もかかってないので、まあ、慣れてきたらちゃんと集中すればもっとスピードは上げられるかなと思います。まあ、そしたら、まあ、あとは書き出しの作業になるんですけど、まあ、一応この書式ってところから、まあ、字幕のフォントとか、まあ、色とか輪郭とか、まあ、その辺をまあ変更することも可能です。はい、で最後にまあ動画を書き出す際は、ここですね、動画をエクスポートってところを押すことで、まず対象クリップってところで、エンコードする範囲を選択、今回は全部動画として書き出すので、全体クリップを選択します。解像度はまあ普通に動画の解像度なので、この動画に適した解像度を選択します。で、画質ですけど、まあ、これはおそらく普通に高画質でいいかなと思います。まあ、容量を軽くしたいとかそういう場合は、まあ、標準とかでもいいのかなとは思います。で、ハードウェア加速は、まあ、GPU による支援ですね、まあ、普通に使うでいいかなと思います。じゃあエクスポートしていきます。ちなみにこのエンコードは、まあ、ベガスより結構早いかなと思います。まあ、使用率はこんな感じです。はい、終わりました。じゃあちょっと見てみますね。あ、失礼しました。エンコードする前に、ここの一番上の右側にあるロゴマーク、これをオンにしたままエンコードすると、最初の7秒ぐらい左上にこんな感じの薄いロゴが入ります。はい、まあ、基本的にはこういうロゴはなくていいかなと思うので、必要ない場合はここのバツを押して、まあ、消去を押すと、ロゴマークなしでエンコードすることが可能です。ちなみにロゴマークを消すときに、まあ、こんな感じに、まあ、制作者の方々からのメッセージが表示されます。まあ、今回はちょっと申し訳ないですけど消去させていただきます。はい、まあ、ぜひ皆さんも口コミで、ね、評判とか広げてあげていただけるといいかなと思います。変更をし直して書き出すとこんな感じで、まあ、元々あった動画の上に、まあ、こんな感じに字幕を表示されます。はい、で、まあ、これで、まあ、このアプリの基本的な使い方は以上になるんですけど、まあ、一応その他にも応用的な使い方としては、まあ、ベガスユーザーは残念ながらできないんですけど、まあ、別の形式でエクスポートってところから、まあ、プレミア、アドビプレミアとか、まあ、Apple Final Cut Pro、あとは無料ソフトのダヴィンチリゾルブですね。このあたりのソフトは、このブリューのソフト自体が対応しているので、まあ、編集プロジェクトみたいな形式で書き出すことができます。はい、まあ、なので他のソフトも、まあ、ベガス以外にも該当のソフトを使用されていれば、まあ、この辺の機能も使用することができるかなと思います。まあ、ちなみに、まあ、僕一回やってみたんですけど、まあ、例えばプレミアプロの XML で出力して、でそこからベガスのインポートで、まあ、ここの XML 方式で読み込むやつがあるんですけど、これでさっき書き出したやつを読み込めないかなと思ってやってみましたけど、まあ、エラーが出てできなかったですね。まあ、そんな感じで残念ながらベガスユーザーはこの辺の機能を使用することはできないですね。まあ、ただこの辺の上の字幕ファイルだとか
下のテキストファイルってところは、まあ、ベガスでも同じく使用できるので、まあ、特にベガスの場合は自動字幕機能もありますし、この辺のテキストファイルで、まあ、こんな感じの設定でエクスポートすれば、まあ、こんな感じのテキストファイルとして書き出すことができます。あとはベガスの字幕機能ですね。ツール、挿入からファイルから字幕を挿入、先ほどの字幕を選択して開けば、まあ、各字幕5秒ずつぐらいのテロップとしてこうやって表示させることができます。まあ、なので先ほどのここみたいに一応こんな感じに、まあ、ベガスでも自動で書き起こした字幕を、まあ、ソフト内に、ベガスの中に取り込む方法は、まあ、一応あります。はい。まあ、ただ最初にやったようにこのブリューの音声認識の精度自体、まあ、そこまで、まあ、悪くはないんですけど、まあ、ちょこちょこ間違えてるので、わざわざ編集している動画データを書き出して、でそれをまたブリューに読み込んで、でそこから間違ってるところを修正して、でまたテキストファイルにエンコードして、またベガスに戻ってきてそれを読み込むみたいな作業をするのかと言われたら、まあ、私はまああんまやらないかなっていう気がするので、正直この機能は実用性はあんまりないかなっていうような風に思います。まあ、なのでこんな感じに、まあ、動画とテキストを一つの、まあ、動画として普通に MP4 の形式で書き出すっていうような場合は、まあ、そういうめんどくさいプロセスを踏まずに、まあ、ブリューの中だけで文字起こしと編集を完結させて、でまあ、それでまあ動画として完成させちゃうっていうような方が、まあ、実用的かなと思います。まあ、どうしてもなんかベガスの方で色とか、まあ、文字と文字のなんか隙間とか、まあ、そういう微調整とかを行いたいって場合のみこういう方法も、まあ、一応できるよっていうご紹介でした。はい。でまあそんだけだと、まあ、正直このソフト使う価値あんまないんじゃないかって思う方もいらっしゃるかもしれないんですけど、個人的にこの機能便利だなっていうふうに思うのがこれですね。他の形式をエクスポートからの字幕ファイルですね。これ、.srt っていう形式で書き込めるんですけど、この形式の字幕はその YouTube の字幕としてそのまま読み込むことができます。で、まあ、YouTube 見てると、まあ、右下の方にこんな感じに字幕ボタンがあると思います。まあ、本来は、まあ、ここは基本的に自動字幕になってるんですけど、ここに今自分の編集した字幕、まあ、例えば先ほどみたいな字幕を、まあ、YouTube で動画をアップロードする際に設定することができます。で今回のこの動画も私の気力がちゃんと持っていたら、まあ、日本語の字幕をちゃんと取り付ける予定なので、皆さんぜひ一度今右下の字幕ボタンで、まあ、どんな感じに字幕入ってるのかなっていうのを、まあ、見ていただけるといいかなと思います。で書き出す際に自動翻訳字幕っていうのも選ぶことができて、まあ、ここから翻訳先の言語を選ぶことで翻訳された字幕もエンコードすることができます。ただ翻訳された字幕を使用する場合は若干動画とズレが発生する場合があるっていうのをご注意ください。ちなみに翻訳先の言語を設定するとこんな感じに日本語プラス英語っていう風に分けて出力することができます。あとは YouTube で動画をアップロードする際にこの字幕も一緒にアップロードするだけっていう風になります。 YouTube 自体に字幕もくっつけるっていうような場合は普通のテキストではダメで、要は何秒から何秒までこの字幕を表示するみたいな、まあ、そういう形式じゃないといけなくて、でその形式の一つがこの .srt っていうものになります。まあ、そのため普通に手動で字幕を入れるとすごい時間かかるんですけど、まあ、このブリュー使えば、まあ、ある程度簡単に字幕を作成できる上に、まあ、YouTube への字幕のくっつけ方も割と簡単ってことで、まあ、その辺が特に強みになってくるソフトかなと感じました。はい。まあ、特に翻訳とかっていうような場合はまた翻訳し直してさらにそれを、まあ、動画とタイミング合わせるっていうような作業になってしまうので、まあ、日本語英語、まあ、その他お好きな言語をまとめて一気に出力できるっていうのは、まあ、ブリューの一つの大きな強みかなと思います。まあ、多分ベガスの方でもこの .srt 形式みたいな、まあ、字幕データとして書き出すっていうのはできるはずなんですけど、ちょっとまだこの辺あんま僕もチャレンジしたことがないので、ベガスを使用したやり方とかはまた分かったら動画にしようと思います。で、すいません、さっき、動画読み込むときに原稿を読み込むっていうような設定があったと思うんですけど、今回それをオンにして、まあ、原稿、まあ、さっきテキストファイルで書き出したものなんですけど、まあ、それを原稿として読み込ませて一緒に解析してもらった結果、かなりいい感じに文字起こししてくれるようになりました。解析して文字起こししたというよりは原稿の文字を、まあ、実際の音声と照らし合わせてタイミングと秒数の情報をそれぞれ付け加えていったっていうような感じになるかなと思います。はい。まあ、なので今まで例えば原稿があったらそれを、ベガスの字幕機能を使用して一気にベガスに読み込んじゃって編集っていうようなパターンが、まあ、私も多かったんですけど、タイミングとかまで細かく編集するのが面倒っていうような場合は、まあ、このブリューに動画を読み込んじゃって、でそこからその台本となったテキストも一緒に読み込んでタイミングだけ合わせてもらう、で、動画と一緒に書き出すなり、まあ、字幕として書き出して、まあ、YouTube の方にアップロードするなりっていうような使い分けができるような気がしてきました。まあ、ただこの場合はやっぱちゃんと書き出してる原稿が必要になるので、まあ、一番最初に手動で台本を打ち込んじゃうか、一旦音声認識させてで間違ってるところを修正するかっていうような作業がどうしても発生してしまうので、まあ、そこだけはやっぱりネックかなと思います。
まあ、でもそれを踏まえてもこのソフトの利便性っていうのは大きいかなと感じました。まあ、でもこの文字起こしの機能って、まあ、年々進化している技術のように思うので、今はちょっとなんか、まあ、精度が若干甘いんですけど、まあ、最近は GPU の進化に伴って AI とかも、まあ、どんどん進化してきていますし、2年先3年先になってきたら、まあ、どんどんこういうソフトって実用的になってくるのかなっていうような風にも感じました。個人的には今後にすごい期待したいソフトですね。まあ、もちろんこのソフトの音声認識の精度が上がるっていうのはもちろん一番いいんですけど、まあ、そうじゃなくても例えば Google で無料ですごい精度いい文字起こしができたりとか、まあ、そういうものが出てきたらそれらと組み合わせてより簡単に字幕作成ができるようになるかもしれないですね。まあ、今回はまあこのブリューのソフトを使用したんですけど、ベガスを使用して字幕を入れるやり方なんて、まあ、正直いくらでもあるので、まあ、皆さん一人一人に合った方法を探していただければいいかなと思います。まあ、他の方法の一例としては、まあ、私がたまにやったのは音声認識で音声を書き起こしてくれるソフト、例えば Google ドキュメントとか、あとは、まあ、あんまりこの動画編集界隈では有名ではないですけど、まあ、テキスタっていうような本来議事録を作成するようなソフトなんですけど、まあ、そういうものを提供してくださっているところは結構あるので、まあ、それらを活用させていただいて、まあ、音声を、まあ、サウンドミキサーとかで読み込ませたり、まあ、原始的にでよければ、まあ、マイクで直接スピーカーから、まあ、読み取っちゃって文字起こししちゃうっていうのも一つの手かなと思います。そういうものの場合はもういちいち動画をエンコードしなくても、まあ、なんなら編集中でも、まあ、音声をそのまま、まあ、ベガス内でプレビューとして再生しながら音声を読み込ませて文字起こしする。で、その後に、まあ、ある程度改行とか、あとは誤字のあるところを、まあ、一部修正したりとか、で、最後にベガスの字幕機能で一気に読み込んじゃうっていうような方法もまたありかなと思います。まあ、そんな感じで、まあ、皆さん、まあ、おのおの良い字幕挿入の方法を、まあ、編み出していただければと思います。はい、それでは今回はこんな感じで以上になります。よければ高評価、チャンネル登録をお願いします。また次回も見てくれると嬉しいです。それでは、良い編集ライフを。